お客様とのつながりは、はい、やっぱり信頼、信頼、そこだけ、もう信頼だけだと思います。今の20のことを喋り倒したいんですけど、はい、聞いてませんそれ、いいですか？皆さんこんにちは。株式会社リンクロノバの長野雅樹です。宮城県及び東北全域で空調工事、電気工事、 5G 関連の通信工事、建築内装、除菌コーティング施工と皆様の住環境に関わる仕事をしています。私の夢は皆様がハッピーになるビジネスマッチングを作り出すこと。このチャンネルでは空調、電気などの住環境についてのお得な情報を発信していきます。ぜひご覧ください。リンクロノバ。長野さん、最近 SNS とか見てるとすごく忙しそうですね。はい、おかげさまで。会社設立から1年もかかって約10ヶ月ぐらいなんですけども、本当に嬉しいかな、ね、お声かけてくださってる方々がすごく多くなってきて、本当にもう感謝ありがたい、に尽きるんですけども、やっぱりこの、最初の自己紹介、でもありますけども、空調電気っていうのはもちろんそこを主戦率でやってきたんですけど、やっとその 5G 関連の通信会社の方から、少しずつですけども、そっちの依頼も増えてきた、設計とかなんですけどもね。でやっぱりその中でも、もう全然その天と地みたいな、売り上げ1兆円ぐらいの規模の大型の会社さんとか、通信会社のその何ていうのかな、重鎮的な、昔からあるこう重鎮的な会社さんとか、なんならこうメーカーさん直接とか、そういった方々からほんのこんなちっちゃいこの会社をもう少なからずこう選んでいただいて、今実績が少しずつこう出てきたというところは本当にこうすごく嬉しくて、本当にどこを介してとかじゃなくて、本当にこう直接受注が、なんならもうできているので、もうそこが本当にもうありがたいなと思ってます。はい。なんでそうやって受注できるんですか？ああ、理由って多分いろいろ様々だとは思うんですけど、まず一個いい起点になっているのが、本当に立派なイメージというか、イメージ通りうちの社の会社のこういう風なイメージ通りの、ホームページをもう作ってもらったギャルドブレインさんにもう感謝なんですけども、そういう風なホームページがバックにあるからこそ、こう堂々と外に行って営業が今できてるっていうのが、まず一つ大きな理由かなと思ってます。でホームページの中、皆さん多分見られてる方もいるとは思うんですけども、私の顔が結構こう散りばめさせられてて、社長というか、会社の全体像として包み隠さず全部さらけ出せているということが、やっぱりお客様の最初のその間口の信頼度につながっている。でもちろんそうやって新規のお客さんもいっぱいこれから来てるんですけども、やっぱ過去のお付き合いした方々っていうのも意外と今になってつながりを持ってきてる。でこれも YouTube の、第1話で、こうやって飯のフォルダ持ってきて、これ宝物なんですって言ったのが、まさにその宝物をうまく使って、でそこの名刺の方々に、何かあればダイレクトメールをそのまま送ったり、企画書とかよく作るので、企画書作ってこんなのどうですかっていうのをもう直接その名刺の方々に送ったり、要はもう何十年も会ってない人でも、アドレスが変わってないという前提で、もうこちらからの一方通行だけで、送らさせていただいているんです。なるほど。で
その、まあ、コンタクトの手法なんですけど、実際その直接お電話してってなってくると、はいはい、結局は相手の時間も奪うような形になるので、もうメールとか DM とか、要はもうメールのタイミング、相手のタイミングでメールを読んでいただくとか、まあ、なんなら無視しても構わないですよ、と思ってます。ただ私が一つやるべきことは、その送り続ける、発信し続ける、そのことが重要だとずっと思ってて、でやっぱり私もあの名刺が宝物なんですけども、まあこう言ったらなんですけど、縁を私自身が切ったっていうことは一切ないです。切られたことはあると思いますし、切られたことも感じないかもしれないんですけど、私は縁が遠のいたと思ってるので、少なからず縁は繋いだまま遠のいている、ただ何かのタイミングで一緒にまたお仕事ができるっていうタイミングがあると思ってるので、要はその縁を切らずに遠くなったとしてもまたお仕事ができるんじゃないかという想定をしながら、一方的に皆さんに発信し続けている結果が今になっているのかなと思ってます。本当にこうお客様に対してこう尽くしてるんですね。まあこんなにかっこいいく言うと尽くしていると思ってます。まあ、そこはもう自分でも自信があります。そのぐらい人に対しては尽くしてる、はい。でもちろんその会社っていう枠に関して、本当に心からもう皆さん感謝してますけども、私逆に会社に対して、やり取りをするっていうんじゃなくて、会社の中にいる担当者の方々、まあそれが社長さんなのか部長さんなのか、全然まあ主任さんとか下の若い人たちの担当者でもうまく付き合いをしていただいている方々に関しては、会社という枠ではなくて個人っていう枠で私はやり取りをさせていただいてますので、まあ贈り物とか、まあ、ちょっとお金がかかるものとかあれなんですけども、年賀状とか、そういったこう季節の節々に、あるものに関しては私はの会社宛てじゃなくてもう個人宛てにやってますので、その会社にじゃ担当者が10人いるんであれば、10枚年賀状を渡すと、いう形で、その会社という枠で私は会社の社長だから会社の対社長に対して何かをするではなくて、あくまで会社の社長たちがこう培ってくれた人材である一担当者たちの人たちに対してしっかり尽くしているという形で私は今動いてますね。どっからそのモチベーションが出てくるんですか？先ほど の人に対してっていうのもそうなんですけど、社税を、うちは感謝っていうのをまず重んじています、まあ、私もそうなんですけども、会社としての全体として、感謝があって、ご縁があって、でそこに謙虚な姿勢があると、そこの基本、この3つのマインドがあれば正直どこ行っても生きていけるかなと思ってます。でそれって要は自分自身で自分一人で生きていけないですよね、世の中って。でそれがやっぱ周りの人に生かされてるって思えば、周りの人に尽くさなきゃいけないし、周りの人に感謝をしなきゃいけないし、出会いに感謝、でそれは謙虚な姿勢というか、心から来る謙虚さっていうところを重んじているマインドを持っている、動きをしているというところです。でそれの行動の根拠っていうのがやっぱりその感謝というところとか、皆様に笑顔を与える、ハッピーにする、そういったことが自分の中のモチベーション、要は周りの人のハッピーがはっきり言ったら自分のモチベーションに今なってるっていう感じですね。最近そのハッピーでちょっと思いついたんですけど、最近NiziU を生み出した、Nizi プロジェクトってちょっと古いかもしれないですけど、それ最近すごく見てるんですよ。でそこの
私のモチベーションの上がり方と、うん、まあ本当に忙しくなった時期と、はいはい、いろいろとその被るものがすごくあるんですね。で根幹からこういろいろと本当に初心に戻してくれるこうコンテンツに今なっているんですよ。でこれをこうわがままかもしれないですけど、ちょっと一枠20についてを話するっていう、これ省エネのことじゃないんですけど、ためになる要はビジネス、まあ、専門としての目線、はい、専門家としての目線で今の20のことを喋り倒したいんですけど、聞いてませんそれ。いいですか？やらしてもらっていいですか？いやもうやりましょうこれ。いいです。あ、わかりました。一枠でいいんで、はい、一枠ください。一枠ください。一枠ください。はい。じゃあこの次の回で、はい、もう行っちゃいますんで。あ、じゃあお願いします。ぜひぜひお願いします。わかりました。はい。じゃあ次回お楽しみに。わかりました。はい。ただちょっとごめんなさい、脱線したんですけど、完全脱線なんですけど、はいはい、さっきちょっと元に戻りますけど、やっぱ。お客様とのつながりは、はい、やっぱり信頼、信頼、そこだけ、もう信頼だけだと思います。で、その今の会社の行動にこう当てはめると、はい、ご縁をいただく謙虚な姿勢、先ほど言いましたけども、はい、姿勢、要は心、謙虚な心があって、笑顔でこう幸せになれる、うちとしては見積もり金額、見積もりをまずいただいてからの注文、発注っていうのにつながるので、まずはうちどもがその金額姿勢を見出す、笑顔になれるような金額を提示すること、うん、で求められている要は提出物とか、そういったのを納期、あとはスピード、はい、要は納期通りではなくて、あくまでそれを前に出すスピード感、要は相手を思ってのスピード感で、プロとしての完成度、最終的な完成度、これを常にこのプロであることの証明をするために、ここを重んじて私は行動を今している。なのでこの行動のもう根底にあるこのマインドが、まあこのプロ意識の変化っていう部分に関しては、お客様がの拡大に今つながりつつ、まだまだこれからだとは思うんですけども、つながりつつあるのかなというのは実感しているので、やっぱり自分のこうマインドがこう変わってきたっていうことが、いかに客層の拡大につながっていくかっていうのはすごくこう実感してますね。はい、いい話を聞けました。ありがとうございます。次回は何でしたっけ？20です。はい、わ、はい、かりました。ぜひ、ぜひ語らせてください。はい。はい、じゃあ1回でぜひお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。リンクドノバ。今回の動画、いかがだったでしょうか？もし、良かった、面白かったと思った方は、高評価、コメントをいただけると嬉しいです。まだ、チャンネル登録をしない人は、ぜひ、チャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。省エネが家計を救う。それじゃまた。